どうして君が泣くの、まだ僕も泣いていないのに、自分より悲しむから辛いのだとしかわからなくなるよ。ただ今日が二人なら宝物になる。そばにいたいよ、君のためにできることが僕にあるんだ。いつも君にずっと君に笑っていてほしくて、周りのようなまっすぐなその優しさを思いの全部、これからは僕も届けてゆきたい。ここにある幸せに